僕はね、最近思うことがあるんだよね。この大空を飛ぶ鳥たちに比べて僕たちはなんてちっぽけな存在だなって。でも僕たちには想像力があるじゃないですか。さあ今その想像力という名の翼を広げて一緒に飛び立とうではありませんか。あ鳥の舞、あ鳥の舞、あちょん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 、あちょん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 ち
ち